では新州読書会の宮沢です。今日も雑談をしていきます。今日は久々にウォーレン・バフェットの、格言をご紹介したいと思います。先に告知なんですが、メルマガ登録を募集しています。説明欄のところにメルマガ登録のリンクがありますので、よろしければご登録ください。あとチャンネル登録、グッドボタンもご協力お願いします。 Amazon 楽天のリンクも貼ってあります。一度踏んでいただいてお買い物していただきますと、当読書会に紹介料が入りますのでご協力ください。では今日の格言、予測が教えてくれるのは未来のことではなく、むしろ予測者のことである。予測が教えてくれるのは未来のことではなく、むしろ予測者のことである。ほとんどの人が忘れがちなのは、大多数の予測者が雇い主の関心に左右されるという点だ。雇い主が悲観論を望むなら、予測者は悲観的な見通しを出し、楽観論が必要とされれば、予測者は楽観的な見通しを提供する。これは人間が給料をもらって職分を果たすという話であり、それ以上でもそれ以下でもないのである。予測を生業とする者たちは、未来が映し出される水晶玉を持っているわけでも何でもない。彼らが持っているのは、毎月支払いに追われる住宅ローンと、大学への進学を控えた子供たちだ。ウォール街の顧客による頻繁な売り買いを歓迎しており、これを実現させるには、顧客の投資のポートフォリオを頻繁に入れ替える口実が必要となってくる。予測者が金利引き上げを予測すると、投資家は株を売り、予測者が金利引き下げを予測すると、投資家は株を買う。株の個別銘柄についても事情は同じだ。企業の今四半期の収益減が予測されれば、投資家はその株を売り払い。収益増が予測されれば、投資家はその株を買い込む。ウォール街は顧客の金をあちこち移動させることで儲かる仕組みになっている。だからアナリストと呼ばれるウォール街専属の予測者たちが、資金移動の様々な口実を見つけ出そうとするのはごく自然な行動と言える。問題にすべきなのは、頻繁に売り買いを繰り返しても富の蓄積は一向につながらないという事実の方だ。ということです。予測が教えてくれるのは未来のことではなく、むしろ予測者のことだってことですね。以前に、まあ、何ですかね、今日久々にサンデーモーニング朝ちょっと見たんですけども、昔やってますよね、関口博さんが出てる。まあ、未だにトランプ、まあ、問題発言してると、言ってました。で、トランプ政権も危ういみたいなことをずっとやってました。でもよく考えてほしいんですけど、トランプ政権が危ういっていうか、なぜトランプが大統領になってんのかって問題ですね。誰も、まあほとんど日本でトランプが大統領になるって当てた人3人ぐらいしかね、いなかったですよ、有識者の人で。まあまあもっといたのかもしれないですけども、ほとんどヒラリーだって言ってましたから、よくよく考えれば、そこで外した人たちっては何か物を言う資格がないような気がするんですけども、さらに未だにトランプは、なんかね、そのロシアゲートだとかなんとかだって言って、まあ、内幕の暴露本も出されて、ガタガタだって言ってんですけども、これは何を予測してんだか、なと思いますけどね。私はもう1年ぐらい、日本のマスコミはとにかくトランプ叩いてますけども、まあ、アメリカのマスメディアだって叩いてるわけですね。CNN とかニューヨークタイムズとかワシントンポストとか。で、それに対してフェイクニュースだ、フェイクニュースだってトランプの方がやり合ってると。ということですね。で、その報道が日本で やられると、まあ、このままだとなんか、いかにも弾劾されて、やめるんじゃないかみたいな、まあ、サンデーモーニングではそんな感じで報じてたんですね。で、それは朝、まあ、サラリーマンの人がね、お休みですから見て、まあ、そういうもんなんだと思うってことですね。しかし、その予測ってのは何の予測なんだってことですね。その、
結局印象論でしかない、まあ、問題発言なんかしょっちゅうやってますけど、まあ、問題発言をあぶり出すのは、まあ、今回ねなんか 声だめ発言がありましたけども、まあ、民主党の議員が聞いたっていうんですね。で本人は言ってないって言って、まあ、毎回、まあ、パワハラセクハラがあったでも本人はやってないっていう、まあ、その水かけ論みたいなことをずっとマスメディアってやってるわけですね。そんな選挙中からやってたわけですね、ヒラリー陣営と。でこれもずっとやってるってことですね。ということは、まあ、なんて言うんでしょうかね。まあ、まあ、ただ、そのアメリカで行われてることをただ報道してるだけだと。ただ、まあ、これから社会がどうなっていくのかということに関して、日本はどうなっていくのかとか、また北朝鮮の核はどうなるのかとかですよ。予測なんかみんなしないわけですね。もうだって、しても当たんないからですね。状況が変わってて。で、そもそもですよ、日本のマスコミからすればですよ、もうそんなもう結論ありきなんですから、北朝鮮の体制、あのキム・ジョンウン体制が崩壊して核を手放してくれればいいと思ってですね、それだけですよ。だからそこに向けたら見通しを語ればなるほどって話になると、まさかね核開発認めて核保有 も認めて、そのまま全部認めるっていう情報なんてありえないんですから、ありえない、日本からすればありえないってことですね、アメリカとの同盟関係の中においてですよ。だからまあ、ミサイルが飛んでくればみんな嫌だなと思うし、まあもう結論は決まってるわけですね、日本人としてのね、早くなくなればいいのにと思ってるわけですよね、あの国家体制がね。で韓国に、まあ、まあ、あのままであるか、まあ、朝鮮半島統一してほしいなんていうことも、まあ、思ってないわけですね、ほとんどの日本人がね。あのままなんとか核開発やめさせて、まあ、体制が崩壊すればめんどくさいから、あのままにしておいてほしいっていう、まあ、現状維持でもう何も変わらないでほしいっていうのが、多くの人の願いだから、まあ、予測も、いや、よくわかりませんと。よくわかりませんってコメンテーターが言うとすれば、まあ現状維持であってほしいってことだけですね。まあまさかのですよ、そのはしご外されるって一番怖いわけですね。トランプがいきなりね、訪朝して話し合ってね、握手して、仲直りするって言うと、日本だけはしご外されたって話になると。で今まで騒いでたのは何なんだって話になっちゃう。って話になるんで、まあそれだけは避けたいと。ということですよ。で、多くの予測がどういう結果を望んでるか、みんなの雰囲気を読んで、まあ、その結果に至るであろう、プロセスを、まあ、こう、一つ予測として提案すると。まあ、当たるかどうかわかんないけど、こうならこうですねって。まあ、言うことだけだってことですね。で、それによって、お金を稼いでる人たちがいるわけですね。だからテレビのコメンテーターとか、まあ、一部のジャーナリストとか、国際政治学者とか、まあそういうのでお金稼いでるわけですね。だけども、まあ基本的にはなんでそんなことやってるのかっていうと、まあその人たちの生活があるからですね。毎月支払いに追われる住宅ローンと大学進学機会と子供たちがいるから、何か予測して、まあお金もらってるわけですよ。で、その予測もはっきりしたことは言えないと、そんなことは誰もわかんないっていうわけですね。でもこうなるんじゃないかって、なんか一つの仮説みたいなの立てて、まあもっともらしく喋ってると。で、だから有識者でね、なんか、専門家だから、まあみんなこの人の言ってること正しいんだろうなと思って、まあ見てるわけですね。でもまあトランプ、ね、大統領になるって言って買ってたのなんてね、木村太郎さんとか、副島貴彦さんとかぐらいしかいないんですから、あと、渡瀬なんとかさんって人ですね。なんか、非常に少なかったんで、渡瀬優也さんか。少なかったんで、まあ、それ以外でしょ。まあ、思いっきり外したってことですね。で、外したことに関して、いや、まさかでしたっていうことですよね。で、別にまさかでもテレビに出てるわけですよね。外れましたけど、あとは後追いの、あれですね、隠れトランプがいたんだとかね、ラストベルトの白人労働者がヒラリーを磨きったとかね、民主党を磨きったとか、まあ、後追いの解説、あとすれば、なんとなくでもこの人も専門家だから一応聞かなきゃいけないなって思いにさせられると。こんなことずっと繰り返してて、まあ別に外れたからって責任取っていなくなるわけでもないし、まあ、
自分もうすうすねヒラリーがなると、まあ、私も思ってましたけど、まさかトランプになんないだろうなと思ってたんですけど、まあなった時にはね、やっぱり結局そうだったのかってねあとは現状を認めていくしかないってことですね。で何が言いたいかというと、まあ、あのウォール街のね、そのコンサルタントっていうか、まあ何ですか、その証券ディーラーとか専属の予測家たちっていうのは常に、まあみんなが喜びそうなことこうあればいいと思うようなことを一応予測として立てれば、まあそれで売買が、まあ商いが行われますから、まあ頻繁な売り買いで、まあ証券会社が手数料収入とかあればいいってことですね。顧客が損しようが得しようがそんなこと関係ないってことですね。で、その賑やかしで生きてる人がいるわけですね。その賑やかしで生きてるっていうか、まあ、よくね、その、昔の江戸時代の小説、小説って下作みたいなのを読むと、宝冠っていうのが出てるんですね。まあ、落語にも出てきますけど、その、吉原とか行ってね、その、灯籠すると。お酒飲むと遊女がいて、まあ、あとね、三味線弾いたり踊る人がいたりして、あと、宝冠っていうのはいいですね。太鼓持ちですね。あの、坊ちゃんに出てくる野田っていうの出てきます。野太鼓ってやつですね。なんか、お追証ばっかり言って、機嫌取るわけですね。偉い人にね。まあ、そういう役割の人がいるわけですよね。まあ、それと大して変わらないってことですよね。予測してる人たちってね。みんなの気分が良くなるように、言うと。まあ、たまに不安も煽りますけども。大恐慌が来るとかね。まあ、いずれにせよ、なんかこう、賑やかしてお金稼いでる人っていうのは、まあ、一定数いるってことですね。まあ、あとはその人たちが、まあ、腕があるか芸があるかないかの話で。まあ、ある人は売れっ子でしょうし、なければ芸がないと消えていくだけですから。結局予測が教えてくれるのは未来のことじゃなくて、むしろ予測者の、まあ、その、語り口の面白さとか、まあ、そんなもんだってことですね。賑やかしぶりですよね。まあ、そこを消費してるだけであって、まあ、当たろうが当たる前がね、なこと別にトランプが大統領になろうがヒラリーが大統領になろうが直接影響を受けるのはね、まあ、日本のそのね自民党の政治家とかね官僚とか外務省の官僚とかは影響を受けるでしょうけども、ほとんどの一般人なんで大して影響なんか受けないんですから。でも深刻に影響を受けて、いやこれはトランプじゃ大変なことになるって思うんであれば、それはなんか予測してる人たちの口車に乗せられて、なんか深刻な気持ちになったり、まあ、余計な心配したり、してるっていうことになっちゃうってことですね。まあ、そういう構造があるってことですね。ということですね。だからまあ、ウォーレン・バフェットなんか別に予測者のことなんか気にならないですね。自分で予測してるから。で、予測の仕方でそいつがどのぐらい、説得力あることを言ってるか、まあ見てるわけですよね。実力のある人は、まあウォーレン・バフェットみたいに自分が投資家の人はね。で、なんかデタラメなこと言ってるやついると、あ、こいつはデタラメなこと言ってもこうやって、あの金稼いでるやつなんだってただ思ってるだけだってことですね。だから実力ある人から見れば、もうその、実力のない人のことはよくわかるんですけども、まあでも専門家って言われてる人は本当に実力があるのか、まあ判断がつかないわけですね、一般の人にはね。ということですよ。なんかこいつただの嘘つきじゃねえかっていう人たくさんいますけども、でも結構テレビに出たりしてると、なんでこんなやつずっとテレビ出てんだろうなとか思いますけども、まあでもそれを誰かに言うわけにもいかないから、まあでもそんなことにいちいち怒ってもしょうがないから、こいつもいつも同じこと言って面白くねえなって思うしかないってことですね。まあそう考えるとね、ずっと新たなネタ仕込んでね、なんか、まあ新たな漫才作って、新たなコントを作ってね、舞台でやってる、まあ、お笑い芸人の人たちとかとそんなに変わらない、やってること変わらないっていうことなんじゃないかなと思いますね。まあ、結局その人の語り口に魅力があるかって問題ですね。まあ、あとは大体当たるか、まあ、当たるようなポジショントークをすると、当てると外れるとみっともないから、まあ、ポジショントークですよね。ある一定の方向に誘導する発言をして、まあ、それで住み分けしてんですね。まあ、左右の対立とかね、なんか財政政策と
財政出動派と金融政策派とかね、みんな細かく分かれて住み分けして、なんかお金分配しちゃってプロレスみたいなことをやってメディアに出てるっていう、まあ、それだけの話だってことですね。マスメディアに出てる人ですよ。まあ、そんなこと思いましたということでした。今日はここまでです。最後まで聞いていただいてありがとうございました。以上です。